네, 감사합니다. ありがとうございます。 여기는 지금 우리 일본에 많은 사명자들이 모였습니다. こちらに多くの日本の指名者の方々がお集まりになっていただいています。 또 앞으로 세계 복음화할 사명자들이 모였습니다. そして世界福音化をされる指名者の方々が集まっています。 또 우리 렘들도 있습니다. またレムナントの方々もいらっしゃいます。 사도행전 1장 1절에 보면 데오빌로여 내가 먼저선 그래는 그랬습니다. 使徒の働き一章一節にテオピロよ私が前の章で書き記したというふうに書いてあります。 먼저선 그런 누가복음을 이야기하는 거죠. 前の章に書き記した内容というのはルカの福音書です。 의사 누가가 데오빌로에게 보낸 편지입니다. 医者ルカがテオピロに送った手紙です。 그래 간단하게 생각할 수 있지만 여기에 모든 답이 다 들어 있습니다. 簡単に思えるかもしれませんが、すべての答えが含まれてあります。 지금 분명한 증거가 나오는 현장이었습니다. こちらには明確な証拠が現れた現場です。 곧 멸망받을 로마가 이스라엘을 속국해 놓고 있는 상황이었습니다. もうすぐに滅亡を受けるそのようなローマがイスラエルを属国にしていた状態です。 그 데오빌로에게 보낸 편지예요. その状態をテオピロに送ったその手紙の内容です。 예수가 그리스도다 이 설명하는 편지입니다. イエスがキリストであるということを説明する手紙です。 지금 우리에게는 중요한 증거가 와 있습니다. 今私たちにはとても重要な証拠が現れています。 아무리 몸부림을 쳐도 성공했는데도 どんなにあがいてもです。成功している。 이 고난 속에 있다는 이 확실한 증거가 왔습니다. この苦難の中にいるという確実な証拠があります。 이 고난 정도가 아니고 そして苦難だけではありません。 계속 재앙이 들어닥치는 증거가 왔어요. 立て続かれるこの災いの中にあるということの証拠が見えています。 그리고 이 영적 문제로 고난당할 수밖에 없는 증거가 온 겁니다. そして霊的問題によって苦難に遭うしかないそのような証拠があります。 거기에 대한 답입니다. それに対する答えです。 거기에 대한 답인데 내가 먼저 쓴 글에는 바로 예수가 그리스도라 사실을 보냈다. それに対する答えが私が前の章に書き記したつまりイエスがキリストだっていう手紙の内容です。 지금부터는 그가 부활하신 이후에 일어난 일을 설명하겠다. そしてその後はその方が復活された以降のことを書き記す証明するということであります。 그분이 마지막으로 이렇게 약속하셨다. その方は最後にこのように約束された。 땅 끝까지 증인될 것이라고 약속하셨다. 地の果てに至るまで証人となりますっていうふうに言われました。 그것도 다른 거 아닌 오직 성령이 너에게 し 임하시면 かも他のことではなくただ聖霊が望まれることによってです。 여러분이 이번 집회에 세 단어를 기억해야 됩니다. 今回の集会を通しては3つの単語を覚えてください。 그 중에 오늘 1강입니다. その中のまず今日第1講義目です。 이것은 뭘 설명하는 거니까 これらの内容は何を説明するのか。 평생의 천명을 얻는 시간입니다. こちらは生涯の天命を受ける時間です。 여러분이 기도응답의 가장 중요한 열쇠는 여기서 나옵니다. 祈りの答えの重要な鍵はまずここから現れます。 그래서 여러분 이번 집회는 내가 평생에 붙잡아야 될 하나님의 음성을 듣는 시간이 되어야 돼요. そこで今回の集会は生涯私が神の御声を聞くその天命を預かることになるようにお願いします。 이 답은 그리스도입니다. この答えはキリストであります。 이미 답을 낸 겁니다. すでに答えは下されてあるのです。 무엇 때문에 고난당하고 재앙 속에 있고 영적 문제 빠져나올 수 없냐? なぜ苦難に遭い災いに遭いそして霊的問題が離れることができないのでしょうか。 이 그리스도란 말은 뭔 この 말입니까? キリストとはどういう意味でしょうか。 사단을 이긴 왕이라는 뜻입니다. サタンに打ち勝った王っていう意味であります。 오늘 여기 지금 다 잡혀 있는 겁니다. でも人々はこのサタンに囚われてあるのです。 지옥의 배경을 이 무너뜨린 이 선지자라는 뜻이에요. そして地獄の権威を完全に打ち砕いたその預言者であるということであります。 죄로 말미암아 올 수밖에 없는 재앙을 막는
참된 제사장이다. 罪によって起きるしかないその災いを完全に打ち砕いた誠の祭司だっていうことであります。 어마어마합니다. これは偉大なる奥義です。 여기 여러분 답내야 돼요. こちらに対して答えを下していかなければなりません。 그래서 내가 평생에 하나님의 음성을 듣는 시간표를 알아야 돼요. そこで生涯の神の時刻表、神の御声を聞く時刻表であるっていうことです。 그래서 모든 중요한 목사님들 여기 계십니다. こちらには全ての重要な先生方がいらっしゃいます。 또 여기는 일본 살려야 될 중직자가 계십니다. そして日本を生かすべき住職者の方々いらっしゃいます。 또 여기는 미래 살려야 되는 우리 렘넌트들이 있습니다. また未来を生かすべきレムナントの方々が座っておられます。 자, 성경을 자세히 보세요. では聖書をよくご覧いただきたいと思います。 기도 응답을 받은 모든 사람의 특징이 이 응답을 이걸 본 겁니다. 祈りの答えを受けた全ての人々の特徴は生涯の天命があったということです。 한 명만 예를 そ 들겠습니다. こで一人の方だけを例に挙げます。 여러분이 제일 잘 알고 있는 모세입니다. 皆様がよく知っているモーセです。 모세가 80년 동안에 많은 것을 배웠습니다. モーセは80年間多くの事柄を学びました。 모세에게는 답이 나오질 않았어요. でもそのモーセには答えが出てきませんでした。 왜냐? なぜなら 이걸 못 봤기 때문에. 生涯の天命がなかったからです。 자기가 정말 붙잡아야 될 천명 그걸 못 봤기 때문에 계속 고난 속으로 들어간 겁니다. 自分が握るべき天命、それを見ることができなかったから苦難の中に入りました。 심지어 나중엔요 위기 속으로 들어갔어요. ましてやモーセは後には危機の中に入っていきます。 그때에 이걸 보게 된 겁니다. その時この生涯の天命を見ます。 예, 여기에 중요한 것을 아셔야 되는 거죠. でもこちらで重要なことに気づかなければなりません。 복음 이외의 모든 성공은 이 세 가지였다는 증거가 나왔습니다. 福音以外に握った全ての証拠はこの3つに3つになるということであります。 이 복음은 어마어마한 겁니다. そこでこの福音というのは偉大なものです。 이것부터 확인되어져야만 이 답이 나오는 거죠. この福音からまず確認されてこそ天命というものが生まれます。 자, 복음 없이 성공한 사람들은 무조건 전쟁 만들어냈습니다. 福音なしで成功した人、とにかく皆戦争を犯した人たちです。 예, 복음 없이 일어난 경제인들은 무조건 이거 만들었습니다. 福音なしで起きた全ての経済後は皆この霊的問題を犯しました。 복음 없는 종교는 무조건 재앙이 임하겠습니다. 福音のない宗教はとにかくこの災いに至ります。 증거 나왔습니다. その証拠は現れています。 그렇죠. そうです。 일본은 중요한 나라입니다. 日本はとっても重要な国です。 제가 볼 때는 복음이냐 이 문제냐 하는 게 들어있습니다. 私が見るには福音か、またはこの災いの中にあるのかっていうことです。 근데 걱정하지 말아야 될 거는 한 명이 나왔는데도 역사를 で 났어요. も心配しなくてもよいのは一人によって見働きが起きたからです。 그래서 여러분이 그 한 명 속에 들어가는 겁니다. そこで皆さんもその一人の中に入ればよいのです。 그러면 됩니다. それで全てです。 왜냐? 하나님은 하실 수 있기 때문에. なぜなら神は全てをなさることができるからです。 하나님은 모세 한 명을 가지고 이 일을 하신 겁니다. 神はモーセ一人を通してもこの見働きをされました。 모세가 공부도 많이 했습니다. モーセはたくさんの勉学も励みました。 해결이 안 됐어요. でも解決されませんでした。 모세는 권력도 있었습니다. モーセには権力もあったのです。 해결이 안 でも 됐어요. 解決されませんでした。 모세는 많은 준비를 했습니다. モーセはたくさんの準備もしました。 안 되졌습니다. でも何事もうまくいきません。 한마디로 끝난 겁니다. 一言で終わりにしたのです。 모세야, 이스라엘 민족을 데리고 피제사 드리러 나가야 되겠다고 바로 왕에게 말해라. 出エジプト30、18節、モーセを血の生贄を捧げるためにここから出るってことをパローに伝えなさいっていうふうに言いました。 그 사람이 안 보내줄 건데요. でもその人はなかなか私を話してくれないでしょう。 내가 능한 손을 들어 그들을 치겠다. でも私は力の御手を持って彼らを撃つっていうふうに言われました。 그리고 하시는 말씀이 그것이 증거니라 이랬어요. それはこう言われました。そしてそれが証拠であると言われたのです。 드디어 모세가 80년 만에 이걸 찾은 겁니다. とうとうモーセは80年ぶりにこの天命を見つけます。 한 명만 더 예를 들겠습니다. もう一人だけを例に挙げます。 다윗은 어릴 때 찾은 겁니다. ダビデは子供の時から天命を見つけました。 그러니까 모든 것이 응답으로 바뀌어요. だから全ての事柄が答えになったのです。 모세는 80이 돼서 찾은 겁니다. そしてモーセはでも80歳で見つけました。 다윗은 어릴 때 찾은 겁니다. でもダビデは子供の時、이 차이점입니다. この差があります。 하나님은 여러분에게 이 응답을 예비해 놓고 있습니다. 神様は皆様に一生の天命を今日備えております。 자, 그러면
어떻게 이 축복을 찾겠냐? それじゃあこの祝福をどのように見つけることができるかということであります。 찾기 이전에 아주 작은 거, 제 얘기를 한번 해보겠습니다. では見つける前にとても些細なことですが、私の話からお話しします。 우리 집은 본래 기독교 집안입니다. 私の家はもともとクリスチャンホームでありました。 네, 솔직히 고백합니다. 正直に告白しますけど、 저는 많은 목사님들 봤는데 행복하지 않았습니다. 私はたくさんの牧師先生方を見ましたが、全く幸せではありませんでした。 행복까지는 바랄 것이 아니고요. 幸せというのはまあさておき、 되는 게 없어요. 何事もうまくいきませんでした。 저는 그거 봤거든요. 私はそれを見ました。 그래서 나는 교회에 다녀야 되는 이유를 어릴 때 발견하지 못했어요. そこで教会に通うべき理由を発見できませんでした。 감히 뭐 그리스도가 무슨 말이다 이런 깜깜했고요. このようなキリストというものが何であるかということをそれについて考えるという余地は全くありませんでした。 그러니까 내가 신앙생활하는 자체가 고통이에요. そこで信仰生活というそのものは私のすべてもう苦しみだったので 그때는 す。 몰랐어요. その時は分かりませんでした。 당연히 그럴 수밖에 없어요. 当然そうするしかありませんでした。 그래서 모든 교회들이 어려움 당하고 있다는 걸 알았어요. そこで全ての教会は苦しんでいるということについて気づいたのです。 많은 목사님들, 선교사님들이 몸부림치고 있다는 걸 알았어요. 多くの牧師先生方、宣教師の方々はただあがいているということを見ました。 그렇다면 나는 그 직업을 선택할 수 없다. それだったら私はそのような職業を選択することはできない。 그게 진실이라면 나는 그 하나님을 믿을 수 없다. もしもそれが真実ならそんな神様を私は信じることはできない。 그렇게 마음으로 판단났어요. そう心で判断したのです。 어릴 때부터 난 파는데요. 子供の時からそういうことを見ました。 그래서 내가 완전히 무너져 버렸어요. だから私は完全崩れたのです。 완전히 무너졌을 때 하나님이 복음을 알게 해줬어요. 完全崩れた時、神は福音について知らせてくださいました。 어릴 때부터 예수는 그리스도 알았습니다만은 모든 문제 해결자라는 걸 알았어요. 子供の時からイエスはキリストだっていうことは分かりましたけれども、その崩れた後、すべての問題の解決者だっていうことが分かったのです。 자, 여러분 이거 해결돼 버리면 다 돼 버린 거예요. この3つの問題解決されること、すべてが解決されたことです。 그날로부터 지금까지 하루도 빠짐없이 정확하게 계속 응답되었어요. その日から一日も欠かさず、一日も欠かさず、すべてのことが正確に答えられました。 그래서 저는 예수 믿는 사람들이 뭐 상처받아 낙심했다? 저는 이해 안 됩니다. 私はイエスを信じる者が傷ついたっていうようなこと、つなずいたということを理解できません。 왜냐하면 제가 그리스도 없을 때 했던 거기 때문에. なぜなら私がキリストじゃない時に、分からない時にそうだったからです。 누가 안 알아주니까 뭐 어떻다? 이해 안 됩니다. 誰かに認められてないからこうだっていう、それは理解できませんでした。 그 많은 목사님들이나 선교사님들이 뭐 해보려고 막 몸부림치는 거죠. 이해 안 됩니다. 多くの牧師先生方や宣教師の方々が自分で何とかやろうってするそのような姿が理解できませんでした。 성공한 예도 없고 그것은 내가 복음 없을 때 했던 거니까요. 成功されたっていう例もなければ、そういう姿は全て福音がない時の状態です。 여러분 여기서 답내지 않으면 이게 안 나오죠. このキリスト説で全ての答えが出なければ天命見つけることはできません。 자, 그러면 어떻게 이 답을 낼 수 있고 내가 평생의 천명을 누릴 수 있냐 하는 겁니다. それではどのようにこの答えを下し、一生の天命を見つけられるのでしょうか。 평생 천명의 믿음은 뭐냐? 生涯の天命の信仰とは何でしょうか。 평생에 하나님의 주신 명령을 받아야 되는데 이 명령의 중요한 삶은 뭐냐? じゃあ生涯神様から命令を受けなければなりませんが、それに対する生活、それはどんなことなんでしょうか。 이 평생 천명에 하나님이 예비해 놓으신 나의 업은 뭐냐? 生涯の天命の中で神が私に対して備えたこの行っていうのは何か。 중요해요. 重要です。 이 답이 바로 나와버려야 돼요. この答えがすぐに出てこなければなりません。 복음 안에서 나에게 평생에 하나님께 주신 명령이 있는데 거기에 뭘 믿어야 되며 어떻게 살아야 되며 내 학업은 어떻게 해야 되느냐. 神様から天命として私に命令された生涯のその答え、その信仰、生活、学業、行っていうのは何でしょうか。 여기에 내 산업은 어떻게 해야 되느냐. ここでの私の産業とはどうしたらよいのか。 빨리 답 내야 돼요. これを早く答えを下さなければなりません。 마지막 날 얘기하겠습니다만은 最後の日お話ししますけれども、
제 4차 산업이 뭡니까? 第4次、この産業 요즘 나오고 있잖아요. 第4次の産業革命とは何でしょうか 1차 산업이 뭡니까? 第1次産業革命とは何でしょうか 그냥 농사 짓고 뭐 실 감고 이게 1차 た 산업이었어요. だ農業を営んだり糸を巻いたりというそれが第1次産業だったのです 2차 산업은 뭐죠? 第2次産業とは何でしょうか 2차 산업은 제조하는 겁니다. それは製造を行うことです 이제 그렇게 뭐 이렇게 땅만 파지 말고 제조를 하는 거죠. ただ土を掘るだけのそういう農業だけじゃなくいろいろと作り上げていくっていうことであります 3차 산업은 뭐죠? では第3次産業とは何でしょうか 디지털화하는 겁니다. それは全てをデジタル化していくことです 그래서 컴퓨터가 나오고 여러분 휴대폰이 나오고 이렇게 막 나온 겁니다. そしてこのようなパソコンが出てきたり携帯が出てきたりっていう風になったのです 이 3차 산업을 3단체가 주도했어요. でもこの第3の産業を3団体が全てを掌握しました 알고 계시죠? 皆さんもすでにお分かりだと思います 3차 산업 중에 컴퓨터와 이 모바일이 세계를 장악했는데 이게 3단체가 만드는 거라는 거예요. この3次の産業革命の中でコンピューターだとかそのモバイル全てが世の中を掌握したがこれが3団体が行ったことです 기독교인은 멍하게 있을 때 그 사람들이 자 우리는 그 지금 심부름하고 있어요. クリスチャンがただぼーっとしている時に彼らが全てをそれで世を掌握した 우리가 どうしたらよい 지금 でしょう 모든 수입을 그게 갖다 바치고 있습니다. 私たちの全ての収入をそちらの方につぎ込んでいるということで 어쩔 す 수가 없어요. 仕方ありません 다 뺏겨버린대. 全て奪われてしまいました 그러면 4차 산업은 뭐죠? じゃあ第4次産業とは何でしょうか 지금까지 있던 모든 것을 앞으로 오지도 않은 사이버 세계를 가지고 합쳐서 다 해야겠다는 겁니다. っていうのは過去にあった全ての情報を持ちましてまだ来ていない未来の状態を見るために全てをサイバー化していくことであります 그게 4차 산업입니다. それが第4次産業です 병원 가지 말고 치료하자. 오케이. つまり病院に行かなくても自分の病気が分かるようにあらかじめ見てしまうそのような感じです 그게 4차 산업입니다. それが第4次産業です 은행 가지 말고 거래하자. 오케이. 銀行に行かなくても全てを取引ができるような状態にさせることです 학교 가지 말고 공부하자. 学校に行かなくても勉強できるような風にさせていくことです 오케이. そのように OK 그게 4차 산업. それが第4次産業です 뭔 말이냐? どういう意味なんでしょうか 여러분이 하고 있는 직업, 사업 다 없어져요. つまり今皆様がされている事業や産業すべてなくなるっていうことです 곧 없어져요. もう間もなくその事業がなくなります 그러니까 이 하나님이 중요한 말씀을 준 そこ 겁니다. で神様はとっても重要な御言葉を与えてくださいました 오직 성령이 너희에게 마시면 너희가 권능 받고 예루살렘, 유다, 사마리아 땅끝까지를 증인이 될 것이다. しかし聖霊があなた方の上に臨まれる時にこのエルサレムをはじめユダそしてすべて地の果てにまで私の証人となりますっていうふうに言われました 그러면 여러분의 업을 어떻게 해야 됩니까? じゃあそこで皆さんのこの業どうしたらよいんでしょうか 이런 내가 평생에 확실한 언약을 딱 가지고 있어야 돼요. このように生涯にとって 그렇죠 確実な契約を握っていかなくてはなりません 왜냐? なぜなら 그리스도 모든 문제 해결자이기 때문에. キリストがすべての問題の解決者であるからです 교회가 말이지요. 성공을 못해서 잘 되지를 못해 막 머무르신다. 가짜입니다. 教会が成功するためにうまくいかないからいろいろあれこれやるっていうことはそれは偽り事であります 내가 신앙생활이 안 돼가지고 이 교회 갔다가 저 교회 갔다가 왔다가 갔다가 가짜입니다. 信仰生活ができないからあっちこっちいろんな教会を回るということはそれが偽りなんです 아무도 없어도 가능합니다. 誰もいないとしてもこの答えを下すことは可能です 아무도 줄 수 없는 답을 가진 것이 그리스도입니다. なぜなら誰からでももらえないその答えそれがキリストであるからです 아무도 도와줄 수 없고 도움받을 필요도 없습니다. 誰も助けてくれなくても助けをもらう必要もありません 왜냐? 아무도 가르칠 수 없는 삶 속으로 들어갈 수 있는 게 하나님이 주신 답이에요. なぜなら誰も教えてくれないその生活のど真ん中に入ることが神からの天命であるからです 여러분이 가지고 있는 것이 어마어마한 겁니다. つまり皆様が持っているということはそれは偉大なるものを持っています 복음. 福音 그러니까 바울은 뭐라고 말했냐면요. 높이, 깊이, 넓이를 측량할 수가 없다. そこでパウロはその高さ広さ深さを計り知れないっていうふうに言われました 그래서 여러분은 낙심할 필요도 없는 거예요. なので皆さんは楽観という言葉は一切ないと 그렇죠 いうことですそうです 그리고 이분이 이걸 다 고쳐야 됩니다. そこで今回全てを直していかなければなりません 자, 평생 응답의 천명의 믿음은 뭡니까? じゃあ一生のこの答えの天命の信仰とは何でしょうか 물론 그리스도가 하나님인데 もちろんキリストで神様でありますけれど 실제로 も 뭡니까? 実際的に何かっていうことです
답난 겁니다. 答えが出ているっていう状態 그렇죠. です。 답이 났잖아요. 答えが出たっていうことです。 하나님이 답을 주셨잖아요. 神は答えを与えてくださいました。 평생 천명의 삶은 뭡니까? じゃあ一生の天命の生活、それは何でしょうか。 여정입니다. それは旅程です。 응답 아닙니다. 여정입니다. 答えじゃありません。旅程なんです。 그렇죠? そうです。 우리는 하나님의 언약을 이 카브넌트를 언약을 여정을 가고 있는 겁니다. 私たちは神の契約を旅程です。歩いていくのです。 이게 신앙생활입니다. それが信仰生活です。 그러면 절대 천명이 우리 주는 업의 키는 뭡니까? じゃあ絶対天命が与えてくださるその行の鍵は何でしょうか。 오직입니다. それはただということであります。 여러분의 산업이 그렇게 돼야 정상입니다. 皆さんの産業がそのようになってこそ正常であるということであります。 그러니까 처음부터 아니기 때문에 계속 어려움이 오는 겁니다. 最初から間違っているために次から次へと間違いが起きてしまうのです。 더 중요한 거, もっと重要なことは 여러분은 구원받았기 때문에 더 그렇습니다. 皆様が救われたがゆえにこうしていかなければなりません。 혹시 여러분 가운데 나는 아무래도 마귀 자녀인 것 같다, 이런 확신이 오시면 할 필요 없어요. もしも皆さんの中でやっぱり私は悪魔の子供かもしれないという確信があるならばこのようなステップを踏む必要はありません。 나는 목사까지 됐지만 아무래도 구원 못 받은 마귀 자녀인 것 같다, 이런 확신이 오면 이런 목회하면 안 돼요. 私は牧師にまでなったけれどもやっぱり悪魔の子供かもしれないというように確信があるならばこのような内容は必要ありません。 내가 하나님의 자녀 맞다 싶으면 그렇게 해요. 私が確かに神の子であるならこのように歩んでください。 자, 렘드 7명 봅시다. ではレムナント7人を見ていきます。 이걸 아는 렘드 7명이 뭐라고 말했어요? このキリストの答えを下したレムナント7人はどう言ったでしょうか。 간단하게 얘기해 볼게요. 簡単にお話をしてみます。 네가 어떻게 해서 내 꿈을 해석할 수 있으며 어떻게 네가 이런 지혜를 얻었냐? あなたがどうして私の夢をこのように解き明かし、そしてどうしてそのような知恵があるのか。 간단하게 답했습니다. 簡単に答えたのです。 여호와께서 나와 함께 계심으로, 主が私と共におられるためにっていうふうに言われました。 여호와께서 임금님을 사랑하심으로. 主が王であるあなたを愛しておられますから、 총리 됐잖아요. そして総理になりま 뭐 した。 출세는 간단한 거예요. 출세도 안 해요. 총리 됐잖아요. 出世も簡単なものですが、総理になりました。 그럴 수 있습니다. もちろんそうなれると思います。 그때 이렇게 말했습니다. でもその時こう言いました。 형들이 나를 판 것이 아니고 하나님이 나를 보내셨습니다. あなた方であるその兄弟である兄貴たちが私を先に送ったのではなく、救いのために私を先に使わした。 답난 거예요. つまり答えが出ているということです。 그렇죠. そうです。 렘드 7명 중에 한 명 더 예를 들어 보겠습니다. レムナント7人の中でもう一人を例に挙げます。 다윗입니다. ダビデです。 여호와가 나의 복자이심으로 내게는 부족함이 없다. 主が私の羊飼いであるため、私は何も乏しくないというふうに告白しました。 못 말립니다. 誰も止められない告白です。 이건요, 사단이 완전히 무릎 꿇게 만들어요. この告白はサタンが完全に屈服する告白です。 여러분 이 축복을 항상 누리셔야 됩니다. ではこの祝福を皆さんは常に味わっていかなければなりません。 하나님의 백성, 세계 살릴 백성이 항상 누릴 그 세 가지인데 그 중에 첫 번째 게 이겁니다. 神の民であり世界を生かす皆様が一番最初に味わう3つのうちの1つが今日の天命であります。 여호와가 나의 목자시기 때문에 나는 부족함이 없다. 主が私の羊飼いであるために私は何も乏しくありません。 나는 필요한 거 없다. 私にはつまり必要なものがありません。 다윗이 그랬어요. ダビデの告白です。 여기는 굉장한 의미를 갖고 있어요. そこにはとっても重要な意味が含まれてあります。 불신자하고 똑같이 사는 사울 왕이 찾는 건 내게 필요 없다. 未信者と同じような暮らしをしているサウロ王が求めているようなこと私に必要ないっていうことであります。 그렇죠. そうです。 나는 우리 비서들 보고 자주 그런 얘기합니다. 私は人たちにたびたびこういうお話をしています。 야, 뭐 잘 되기 위해서 광고 같은 거 하지 말아요. 何かをうまくさせるためのお知らせっていうのは必要ない。 모르고 우리 비서가 내 명함을 찍어 왔는데 돈 도와달라는 계좌번호를 넣어놨어요. 実際に、以前私の名刺をこのように秘書が作ってきましたけれども、公園の口座がこう入ってたんです。口座番号が 나는 이 명함 쓸 수 없다. だからそのような口座番号が入っているような名刺は私は使え 저는 ない。 그런 짓 안 합니다. 私はそのようなことはしません。
왜냐? なぜなら 하나님은 분명히 나와 함께 계십니다. 神は明確に確かに私と共におられるからです。 우리 교회가 막 부흥되니까요. 옆에서 핍박하기 시작하는데 저는 그 두렵지 않습니다. 教会が復興したにつれ隣の教会から迫害されましたが全く恐れはありませんでした。 왜냐? なぜなら 교회사에 한 번도 빠짐없이 그랬기 때문에. 教会史そのように復興した後必ず迫害されたからです。 교회가 마귀 심부름하면 안 되죠. 教会は悪魔に使えるような教会になってはいけません。 사울왕 옆에서 출세하기 위해서 몸부림치는 그 사람들의 요구사항 나에게는 필요 없다. サウル王の横で自分の出世のためにいろいろとごますりをするような人たちが求める内容必要ないっていうことです。 군복이 맞는 게 없어요. 軍服全く自分に合うものがありませんでした。 다윗이 전쟁을 나가니까 ダビデが戦場に出ていくときに 군복 필요 없다. 自分にはその軍服はいりません。 여호와께서 나와 함께 하시기 때문이다 그랬어요. 主が私と共におられるからであると言いました。 군복 입은 골리앗에게 가서 이 얘기했어요. そしてその鎧を着ているゴリアテに行ってこう言いました。 너는 창, 칼, 단창으로 내게 あ 나왔다. なたは槍やそしてこの刀を持って私に立ち向かってきた。 나는 네가 모욕하는 여호와의 이름으로 왔다. しかし私はあなたが名ぶった主の皆によって立ち向かう。 우리의 목이 칼에 있지 않음을 증명하겠다. 私たちのこの首、命がその剣にあるわけ 우리의 じゃないという 생명이 こと。 여호와께 있음을 そして 증명하겠다. 私たちの命が主にあるということを証明するっていうふうに言いました。 대단하죠? すごい告白です。 답난 사람이에요. 答えが出ている人たちです。 아니, 답이 나는데 뭐 때문에 우리가 그렇게까지 시험 절도는 흔들립니까? 그럴 필요 없어요. 答えが出ている状態であるなら何の試みつまずきはありません。 아마 알고 있는데 안 되는 것은 치유가 덜 돼서 그렇겠죠. おそらく分かっているけどうまくいかない、それは癒されていないからかもしれま 자, せ 이 ん。 답은 나중에 내고 이거부터 여러분이 붙잡아야 됩니다. この癒しは後ほどお話ししますが、まずはこの内容から握ってください。 바울은 이렇게 고백했습니다. パウロはこのように告白しました。 엄청난 일을 했어요. ものすごい偉大なことをしました。 나는 사실 이룬 게 없다. でも私は実際に自分が成し遂げたことはない。 그리스도의 손에 잡힌바된 그것 잡으려고 간다. ただキリストにとらわれた、そのために走り続けると告白したのです。 사람들이 뭐 너무 성공하려고 하니까 나는 그것을 배설물로 여긴다. 人々は皆成功を求めていたので、私はそれらを全て塵やっただとっていうふうに告白しました。 사람들이 막 이게 돈 이러면요 뭐 나쁜 짓도 합니다. 人々はお金の目的のために悪を行うことも平気でやります。 나는 그걸 배설물로 여긴다. しかし私はそれらを塵やっただと思うっていうふうに言いました。 사람들이 막 칭찬하고 알아주는 걸 좋아합니다. 人々は褒められることを認められることを好んでいます。 나는 위에서 부르신 부름의 상급을 외역한다. 私は上から召されたその召しのために走ると言われました。 참 사람들은 막 시민권, 영주권 자랑합니다. 우리의 시민권은 하늘에 있다. 人々は自分の永住権だとか国籍だとかいろいろ誇りますが、私たちの国籍は天にあると告白したのです。 그거는 비유를 들은 게 아니고요. 답을 얘기했어요. それは何かを例え話ではなく答えを話しているのです。 히브리서 11장 사람들. そしてヘブル11章の人々です。 여러분 이러면 성경 인물 다 찾은 거예요. この中を見ますと聖書の人物は全てもう出てきたということです。 히브리서 11장 사람 가운데 바벨론으로 포로돼가는 사람. ヘブル11章の中でバビロンに捕虜に行った人がいます。 저는 항상 마음에 두고 있습니다. 常に私の心にある人であります。 우리가 불 가운데 들어가면 여호와께서 건져 주실 것입니다. 私たちが火の中に入っても主が助けてくださるであろう。 만일 건져 주지 아니하실지라도 たとえ助けてくださらないとしても、 새 청년입니다. 3人の友人 왜 です。 그런 줄 압니까? どうしてかわかりますか？ 답을 가지고 있는. 答えを持っていたからです。 끝났어요. それでおしまいです。 여러분 하나님 자녀예요. 皆さんは神様の子供です。 그렇죠 そうです。 저는 어떨 때는 사람 무조건 용서할 때 있습니다. 왜냐? 사단을 즐겁게 해주면 안 돼요. ある時はとにかく人を私は許してあげます。なぜならサタンを喜ばしてはいけないからです。 다니엘을 보세요. ダニエルをご覧ください。 죽는 줄 알면서 하루에 3번씩 문 열어놓고 기도했다 안 그러고 감사하며 기도했다. ダニエルは死ぬということを知っていましたけれども、一日に窓を開けてただ祈るわけではなく感謝しつつ祈っていたというふうに記されています。 초대교회. 次は初代教会です。 저는 초대교회에 제일로 마음에 와닿는 것이 이 메시지를 붙잡은 사람들이
初代教会一番心に打たれた部分っていうのは 뭐였어요? この一節の内容に握った人が一章14節に集まりました。 이게 교회의 시작입니다. これが教会の始まりです。 이게 교회입니다. これがまた教会です。 이유 없습니다. 理由なんてありません。 이유 알기 때문에. 理由を知っているからです。 그렇죠. そうです。 이 사람들은 죽는 줄 알고도 갔습니다. 一章14死ぬっていうことを知った上で集まりました。 이 사람들은 재산 다 날아갈 가능성이 있거든요. 알고도 갔습니다. ここに行けば財産すべて切られるということを分かっていましたが、でも行きました。 혹 사회에서는 완전히 단절될 뿐 아니라 이 위기가 올 수 있습니다. 社会で断絶または危機に遭うかもしれないっていうことも知っていたのです。 상관없이 갔습니다. でも関係なく行きました。 왜 그랬을까요? どうしてでしょうか。 그보다 더 중요한 갖고 있었기 때문에. それ以上に重要な答えを握っていたからです。 자, 역사에 날 수밖에 없어요. ですから見働きが起きるしかありませんでした。 뭐 기도를 많이 한다, 작게 한다 상관없어요. 祈りをたくさんするまたしないそういう問題じゃありません。 이걸 모르면서 기도 많이 한다? 시간 こ 낭비예요. の答えなしでたくさん祈るということは 그렇죠 時間を費やすということだけになります。 그건 기도가 아니고 신음하는 거예요. それはた 그거는. だ祈るだけではなくすごくあがいている状態であります。 이걸 모르고 노력하는 거는 발악하는 거예요. 答えなしでただ祈るっていうことはただ単に努力してあがいているだけです。 하나님은 여러분의 발악을 원치 神様 아니하십니다. はそれでは皆様があ 그렇죠 がいている状態望んでおりません。 저는 일본에 올 때는 메시지하기 참 편해요. 私は日本に来るとメッセージしやすいです。 왜냐하면 일단 말을 알아듣더라고요. なぜなら言葉を理解してくださるっていう気がします。 이제 행동이 문제지 말은 빨리 알아들어. でもその後行動するのはちょっとしてるかしないかっていう問題なんですけれど、でも言葉自体はすごく通じてるっていうふうに思い 근데 ます。 일단요, 좀 변두리 가면 말을 못 알아들어. でも田舎の方に行きますとなかなか話してるっていうことを理解されていないなっていうふうに感じます。 그래서 거의 설교를 가서 바꾼다. ですからその現地に行ってメッセージの内容を準備したけどそこで変えてしまいます。 주제는 갖고 있지만은 もちろん主 못 題って持 알아들으니까. っていますけれども伝え方によってこれは理解できないなというふうに思うからです。 우리도 그렇잖아요. 네, 내가 뭐 말을 하러 가는데 얘가 유치원생이라 그러면 말을 수준을 낮춰야 되는 거예요. こういう内容を持って伝えようと思ったら相手が幼稚園生だ。そしたら相手が分かるように水準を下げなければなりませ 오늘 ん。 가보니까 이 사람이 대학생이라 그럼 말을 또 다르게 올릴 수 で 있잖아요. も言ってみると大学生がいた。そしたらそれのレベルに合わせて話せるっていうことであります。 그래. 지금까지 제가 제자 훈련을 시킨 중에 외국인 중에서는 일본인들이 제일 중요한 제자들 많이 나왔어요. で私が今まで外国の方々違う訓練をして弟子だというふうに思える方の中日本人の方々が一番重要な方々が起こされました。 예, 각 나라에서 제자들 많이 왔는데 다 바뀌었어요. 各国々でたくさんの弟子たちが来ましたけれども皆変 다 わ 바뀌었어 ったのです。変わってしまいました。 어느 날 얼굴 알던 사람이 없어져 버렸어요. でもある日顔が見えないなと思えばいなくなってしまったりとか。 근데 처음부터 지금까지 계속 오는 사람들이 で 일본인들이에요. も最初から今日までず 제가 볼 っと続いているのは日本人の方々です。 이유 있을 것이다. おそらくそこには間違いない理由があると思います。 일본에는 복음만 있으면 다 있다. 日本にはこの福音さえあれば全てがあるっていうふうに思います。 어떤 복음 말입니까? じゃあどんな福音でしょうか。 틀린 복음은 소용없어요. 이 복음을 말합니다. 誤った福音はいりません。この福音です。 이 복음을 얘기하는 거예요. この福音を話しているのです。 모든 게 답을 내버린 그리스도를 말하는 す 거예요. べてに対して答えを下したそのキリストです。 사단을 꺾으신 サ 그리스도예요. タンを打ち砕いたそのキリストです。 지옥 배경을 꺾으신 地 그리스도예요. 獄の背景を打ち壊したそのキリストです。 모든 재앙을 담당하신 すべて 그리스도예요. の技を完全に担ってしまったそのキリストです。 확실합니다. 確実にそうです。 기독교가 뭐냐 불교가 뭐냐 물을 필요 없어요. 답은 여기 있어요. キリストも仏教も問う必要はありません。答えはここにあるからです。 뭐 남의 종교 얘기할 필요도 없고요. 他人の宗教はあったことを言う必要もありませんけれども、 교회도 이거 없으면 종교예요. 복음 아니고. 教会もこの内容がなければ宗教です。福音じゃありません。 그게 죽도록 고생합니다. ですから本当に死ぬほど苦しむと思います。 나중은 나중이지만 죽도록 고생하고요. 불신자보다 더 못한 짓을 하다가 죽어요. とにかくどういうふうに死んでいくか分かりませんけど、未信者以下の生活の状態で死んでいくと思います。 잘 보세요. ではよく信仰の部分見ていただきたいと思います。 바울은 응답에 감사하기도 했습니다. パウロはもちろん来た答えに対しても感謝しました。 그러나 더 중요한 것은 복음 주신 하나님께 감사해요. でももっと重要なのは 말할 때마다 福音を与えてくださったことに感謝しました。
더 중요한 것은 もっと重要なのは 복음 때문에 고난받는 자를 있게 된 것을 감사해 봅니다. 福音のために苦難に遭うそこに自分がいることを感謝しました。 자, 평생 천명의 삶은 여정입니다. では一生の天命のその生活の部分は旅程っていうことであります。 모든 것 수용할 수 있습니다. すべてを授与する受け入れるということです。 다 틀린 거니까 なぜならすべて間違ってるから受け入れてください。そうです。 수용할 수 있어요. 受け入れればいいことなんです。 모든 것 초월할 수 있습니다. そしてすべてを超越することができます。 왜 그렇습니까? どうしてでしょうか。 언약의 여정이 있기 때문입니다. なぜなら契約の旅程があるからです。 노예로 간다. 奴隷としていく。 실패 아닙니다. でもそれは失敗じゃありません。 총리가 됐다. 総理になった。 응답 아닙니다. 答えじゃありません。 여정입니다. すべては旅程で旅です。 그렇죠. そうです。 그게 못 깨달으면 큰일 난다니까요. でも理解できなければすごい大変なことになってし 뭐 まう。 사실상 요셉이 총리 되는 바람에 이스라엘 민족 이사 와서 다 노예됐잖아요. 実際的にヨセフが総理になってしまったので、またイスラエルの民がみんな引っ越してきて奴隷になってしまいました。 실패한 거냐? じゃあそれが失敗でしょうか。 아닙니다. 違います。 여정입니다. それは全部旅程に過ぎないことです。 여러분이 이 속에 있는 겁니다. 皆様もこの旅程の中にいらっしゃいます。 이럴 때에 하나님은 여러분의 산업을 오직으로 この状態であるときに皆さんの産業はただの祝福の中に入るのです。 그냥 오직이 아닙니다. ただ単のただではありません。 오직을 발견하게 만드는 겁니다. ただっていうものを発見できるようになるのです。 이 지금 의사 누가가 데오빌로에게 보낸 편지라니까요. 医者ルカがこのキリストの内容をテオピロに送った内容です。 책 2권을 보낸 거예요. 本を2冊送りました。 지금쯤 이는 책을 쓴 게 아닙니다. 今この2冊本っていうよりも2巻送りましたけれども、 두루마리에 썼어요. このように長い手紙のものを書いて送りました。 그러면 양쪽으로 막대기 돼가지고 가죽이나 파피루스 가지고 두루마리 이렇게 돌려가면서 읽는다니까요. これを革になってパピルス製でこのように書けばぐるぐるにしてまとめなければなりません。 그러면 너무 무거우면 못 돌릴 거 아니에요. ということは重さ自体もすごく重いです。 돌릴 만큼의 무게를 만드는 겁니다. なのでこの両手でこう回せるくらい、そして開けるくらいの分量で 그럼 送った 몇 개 만들어야 되겠습니까? じゃあ何個送ったんでしょうか。 굉장히 많이 만들어야 돼요. すごくたくさんの内容を書き記したと思いま 내가 す。 인터넷 가봤어요. 私はインターネットに入ってみました。 두루마리 한 개의 가격이 얼마냐? じゃあその手紙の一個の一冊の価한 개. 格は何か。一冊の価格 4만 불로 나왔어요. 4万ドルっていうことになりましたけれども、 4만 불이면 한국 돈으로는 4천만 원이 넘습니다. 4万ドルなら韓国のウォンでは4000万ウォンになります。 그러면 돌리는 이거요 수십 개 있어야 돼요. ということはこの回せる 그렇죠 この状態に作るならば数十個の量でなければなりません。 아니 이게 제대로 그 전체 답이 수백 개가 돼야 되는 という 거죠. ことは全体的にまともなことを送るために数十個の量になるわけです。 그걸 데오빌로가 한 겁니다. でもそれをテオピロがやったっていうことであります。 근데 그 축복이 얼마나 크냐? じゃあその祝福がどれほど大きかったんでしょうか。 지금도 남아 역사하고 있어요. 今でも残りこう見働きが起きているのです。 여러분의 학업, 직업, 산업이 이렇게 되기를 주 예수 이름으로 皆 축복합니다. さんの学業や事業や産業がこの状態になるようにお祈りします。 자, 다시 한번 이 오직이 뭔가를 한번 보세요. じゃあもう一度ただっていう奥義が何か見ていきたいと思います。 이렇게 됐잖아요. 奴隷が総理になりました。 노예로 갔는데 총리가 됐어요. 奴隷に来たが確かに総理になりました。 여러분의 직업이 청소부라도 괜찮다. 皆さんの職業が清掃する人であっても構いません。 오직을 발견해라. なぜならただを発見すればよいのです。 여러분의 직업이 총리라도 교만하지 마라. 오직을 발견해. 皆さんの職業が総理であるなら傲慢にならずただを発見してください。 이렇게 됐어요. 羊飼いが王になりました。 목동으로 있었는데 왕이 됐어요. 羊飼いであったが王になりました。 주의해야 될 거. でもここで注意するべきこと。 목동으로 있을 때도 오직을 누렸어요. 羊飼いをやってる時もただの奥義を味わっていたということです。 왕이 됐을 때 오직을 누렸어요. そして王になった時もも 그렇죠 ちろんただを味わいました。こちらです。
끝입니다. これで全てです。 여러분이 지금 직업 걱정하는 분이 많은데 앞으로 직업 다 바뀝니다. 걱정하지 마세요. 皆さん職業の就職できなくて心配してるかもしれませんが、そういう就職がなくなってしまうかもしれません。 여러분의 사업 다 바뀝니다. 皆さんの産業、それも全部なくなってしまいます。 아마 남지 않을 가능성이 있습니다. おそらくほとんど残らないかもしれません。 남으면 굉장히 고통스럽게 심부름해야 돼요. もしも残ってこれをずっと続ければすごく苦しいかもしれません。 4차 산업의 주도권을 진 3단체에게 심부름해야 돼요. なぜならその仕事のやり方というのはこの第4次産業革命をしているその3団体に使えていることになるからです。 당장 지금 우리 비서실에서 팀들이요. 휴대폰 2개가 먹통이 돼서 거의 정신을 못 차리는 거예요 지금. で今すぐさん私たちの秘書室で携帯があります 연락이 안 が、これは今壊れてしまって連絡が取れないからすごくパニック状態です。 이런 시대가 됐습니다. こういう時代になってしまいました。 이게 지금 어마어마한 시대가 온 거예요. ですから今はすごい時代が来てしまったのです。 여러분 아무리 안 하려고 해도 피할 수가 없어요. 自分はそれは違うと言っても避けられない時代です。 가족 4명이 공항에 앉아 4명 다 얘기 안 해요. 이거 하고 있어요. 家族4人が空港に座ってみましたら誰も会話しません。みんな携帯を見ていました。 아버지도 어디 보 父親もどっか見ながらでも途中で携帯を 앞에 가 마시가면서 また何か飲みながらまた携帯を 엄마도 で母親もそうです。 아들거든. 息子さんも携帯を 딸도 娘さんも携帯 너희다 오락 마시고 4人とも何か飲みながらちょこちょこ飲みな 그래 がら 통과하려고 携帯そして 시간 됐다. でも缶はゴミ箱に行って捨ててまた時間になったから乗ろうっていうこと 그래 희한한 시대를 만났다. 本当に面白い時代が来たなっていうふうに思います。 대혁명이요 대혁명. 大革命であると思います。 이게 3단체가 こ 만들었어요. れが3団体が作り出したものです。 제가 이 말하는 이유는 뭐냐? でこのお話をする理由があります。 앞으로 これから 앞으로가 문제입니다. これからが問題です。これからが 특히 렘넌트는 이 답을 가지고 와서요. 特にレムナントの皆さんはこの答えを持っていただきたいと思います。 오직 ただ 평생의 응답을 一生の答えを 평생의 천명을 一生の天命を 아시겠죠? お分かりでしょう 이게 か。 정확하다면 역사를 나는 거예요. これが本当に正確なら見働きは必ず起きます。 목동으로 있었는데 양 한 마리 잃어버리지 않았어요. 羊飼いでいたが羊一匹も失われませんでした。 오직입니다. ただであったからです。 그러기 위해서 돌 던지는 기술을 연마한 そ 거예요. のために石を投げるその練習を常にやっていたのです。 그 돌이 골리앗을 잡은 そ 겁니다. の石がゴリアテを撃ったのです。 오직 ただです。 뭡니까? じゃあ次です。 많은 사람이 있습니다만은 초대교회에 이런 훌륭한 의사 같은 사람도 있습니다. 多くの人々いましたけれども、初代教会には医者のようなこの医者ルカのような医者がいました。 그러나 옷장사하는 다비다 같은 사람도 루디아 같은 사람도 있습니다. でも洋服を売るようなタビタのような、そしてルディアのような人もいたのです。 그러나 이 사람들의 직업은 오직이었습니다. でもその人たちがやっていた職業はただであったのです。 여러분의 산업이 오직이란 축복을 발견하는 겁니다. 皆様の産業がただという祝福を発見するようにお願いします。 그러면 아무도 막을 수가 없어요. そうすると誰も止められません。 이것은 하나님이 주시는 거기 때문입니다. なぜならこれは神から与えられるものであるからです。 자, 이번 그 메시지 3개 있는데 이 세 단어를 항상 누려야 됩니다. 今回3つの講義、3つの単語が現れますけれども、それを常に味わってください。 이러면 내일 2강에 뭐 나오겠죠? じゃあこういう状態だと明日の2講義は何が出てくると思いますか？ 붙잡아야 됩니다. 握っていかなければなりません。 그래서 평생에 하나님이 나게 준 천명. 一生涯、神が私に与えてくれた天命。 자, 이거를 붙잡으면 では 어떤 응답이 옵니까? これを握りますとどういう答えになるんでしょうか？ 그리스도 하나님의 나라 오직 성령. キリスト神の国、ただ聖霊。 그것이 천명, 소명, 사명. それが天命、証明、使命になります。 그러면 해야 됩니까? 안 해야 됩니까? 뭐 해야 됩니까가 아닙니다. そうすると何かを置いてやるべきかやらないべきか、どうするべきかっていう答えではないのです。 당연, 필연, 절대. 当然、必然、絶対ってことになるのです。 평신도가
목사님에게 대들 마음먹은 사람 아무도 없습니다. 一般信徒がわざ 그렇 と 죠 牧先生に逆らおうというふうに思う人は誰もいません。 그런 사람 없어요. 実際そういう人は誰もいません。 평신도 기도 제목이 목사님한테 대드는 거 다 없어요. 一般信徒の祈りの課題が今日はこの先生に 그렇죠 逆らうっていうようなそういう祈りの課題はありません。 장로님들 기도 제목이 오직 목사에게 대들겠다. 例えば長老の祈りの課題がただただ私のやることは牧師を逆らうこと。 그런 장로 その 없습니다. ような長老は誰もいません。 당연, 필연, 절대에 벗어난 걸 계속하면 대듭니다. 当然、そして必然、絶対的なことから外れたことをやるといろいろと問題が生じます。 어떻게 됩니까? 많이 묻습니다. 人々はどうしたらいいんですかという質問します。 일심, 전심, 지속. 一心、全身、持続であればいいです。 그렇죠. そうだと思いませんか？ 많은 사람들이 물어요. 多くの人々がこう 어디서 어떻게 해야 됩니까? どこで何をどうしたらよいんでしょうか？ 오직 유일성 재창조. ただ唯一性再創造っていう方向にい 언제 해야 됩니까? つやればいいんでしょうか？ 24, 25 영원. 24時、25時、そして永遠。 그걸로 평생의 천명을 받아 각인 뿌리 체질. その内容で一緒の天命をもらい、そして刻印ね体質にやっていけばよいのです。 답은 그리스도입니다. 答えはキリストです。 그러면 본질적으로 역사가 나게 돼 있어요. すると本質的に見働きは起きます。 이거를 지속하면 치유됩니다. またこれを継続することによって癒されます。 빨리 고치러 가지 마세요. 이걸 제대로 지속하면 개인이 치유돼요. 早く治そうじゃなく、これを継続することによって個人が癒されます。 이 말 모르면 영적 문제 계속 와요. しかしこの言葉の意味が分かりませんと霊的問題がつながってしまいます。 이 말 모르면 정신 문제 계속 와요. この言葉の意味が分かりませんと精神問題続いてしまいます。 여러분이 이 답을 가지고 지속하면 この答えを持って継続していきますと、 교회 치유돼요. その持続は教会を癒していきます。 그렇죠? そうです。 정말로 말이죠. 여러분들이 불신자에게 자꾸 배웠기 때문에 막 싸워가면서 하라고 몸부림치잖아요. 그게 불신자예요. 私たちは未信者からいろいろと教わっているので、戦って勝利しようというふうに思っていますが、それが未信者のやり方なんです。 그럴 필요가 없어. 안 싸우고 이기는데요. そうする必要なく戦わずに勝てるっていうことです。 요셉이 누구하고 싸웠습니까? ヨセフは誰と戦ったんでしょうか？ 왜 싸웁니까? どうしてまた戦うのでしょうか？ 하나님 없으면 싸워야 神 돼요. がいなければ戦うしかあり 그렇죠? ません。そうです。 요셉의 싸움 대상이 누구였습니까? ヨセフの対象、戦いの対象 없어요. はいませんでした。 다윗이 싸움 대상이 누구였습니까? ダビデの戦いの対象は誰だったでしょうか？ 없어요. 자기들이 그랬지. 다윗에게는 없어요. 誰もいませんでした。ただ身の回りの人たちがうるさくしていただけであります。 엘리사가 싸우지 않고 이겼어요. エリシャは戦わずに勝利しました。 그게 신앙생활 잘하는 게 아니고 정상이에요. それが良い信仰生活ではなく正常です。 여러분 능히 일본을 살리게 될 것입니다. 皆さんは十分に日本を生かすものになるはずです。 현장이 치유되는 겁니다. そしてこの状態は現場が癒されていきます。 꼭 이번에는 여러분 지금 많이 발전하고 부흥되고 있는데 이번에 한 명도 빠지지 말고 메시지를 붙잡고 지속하세요. 必ず皆さん大変大きく成長されましたけれども、一人も欠かさずメッセージを握って継続してください。 지금부터 여러분들은 오늘부터 今から皆さんは今日からです。 여러분이 평생 사용해야 될 똑같은 노트를 준비하세요. 皆さんが一生使えるノート、同じノートを用意してください。 대충대충 해서 일하지 말고 이 메시지를 기록하세요. 適当に書いてポイッと捨てられるような状態じゃなく、ノートを用意してメッセージを記録してください。 기록을 하고 여러분의 교회 목사님 설교를 한번 들어보세요. それを記録して皆さんの教会の主任牧先生のメッセージを聞いてみてください。 그 한 주에 한 장에 기록해야 될 뭐가 나올 겁니다. その一枚の中に記録すべき内容が出てくると思います。 나올 겁니다. 出てくると思い 그다음에 ます。 기도 수첩 한번 보세요. その後祈りの手帳を見てください。 그 같이 메모해야 될 게 나올 겁니다. いろいろと一緒にメモすべき内容が出てくるはずです。 이게 다 합쳐도 시간 얼마 안 걸려요. これを全部合わせてやってもあんまり時間かかりません。 그러고 원단 메시지를 한번 확인해 보세요. そしてまた元旦メッセージを確認してみてください。 어떻게 성취되지는가 확인될 겁니다. それがどう成就されたかということが確認できるはずです。 그거 한 번씩 이렇게 다시 앞으로 가서 이렇게 한번 보세요. それを前の方にページをめくっていろいろ見てみてください。 그리고 이제 또 다른 색깔로 이렇게 메모하세요. そしてまた別のカラーでメモをしてみたりします。 그걸 가지고 포럼하세요. その内容を持ってフォーラムしてみてください。 그리고 노트가 다 차거든 보관하세요. そしてノートがいっぱいになりましたらそれを保管してください。 또 하세요. でまた再びやってください。 이런 노트를 에디슨은 3,000권 남겼어요. このようなノートをエジソンは3000冊残しました。 아시겠죠? お分かりでしょうか？
여러분이 실제로 이 예배 하나님 말씀을 중요하게 안 보거든요. 実際的に人々は神の礼拝の御言葉を重要視していません。 하나님 여러분의 큰 응답을 주시려고 하는데 우리는 그렇게 중요하게 안 보죠. 神様は大きな答えを与えようとするが、私たちは重要にそれを受け取っていないのです。 참 렘넌트들도 이 메시지 다 자꾸 렘넌트, 이 렘넌트는 반드시 하나님의 역사 속에 들어가요. レムナントの中にも貴重にこのメッセージを握っているレムナントはこの見働きの中に入っています。 뭐 어려운 것도 아닌데 難しいことじゃありません。 여러분이 그렇게 해보면 예배도 딱 안정이 돼요. 皆さんがそれを計画すると、礼拝がとても安定していきます。 주일날 교회 오는데도 의미가 있다니까요. また教会に来ること自体がすごく意味あることになります。 이렇게 되는 게 모든 게 살아나게 됩니다. こういうになることによって全てが生かされていきます。 왜냐? なぜなら 하나님은 여러분에게 말씀을 주시고 성취하기를 원하십니다. なぜなら神様はまず皆様に御言葉を与え、それを成就されるっていうことであります。 지금도 말씀은 성취되고 있습니다. 今この状態も御言葉は成就されています。 지금도 하나님은 여러분 기도에 응답하고 계십니다. 今も神は皆様の祈りに応えられています。 지금도 일본을 향해서 하나님은 구원 사역을 이루고 계십니다. 今も神は日本に向かい救いの見働きをされています。 그걸 보고 삼오늘이라고 합니다. それを指して3つの今日と言います。 아시겠죠? お分かりでしょうか。 그럼 막 떠들 것도 없습니다. なのであんまりいろいろと騒ぐ必要もありません。 하나님의 놀라운 역사가 보이잖아요. そうすると神の驚くべき見働き、それが見えるからです。 이 여정 속에 내가 있는 겁니다. その旅程の中に私がいるっていうことであります。 꼭 이거 보자고 여러분 일본 세계복음화의 주역이 되도록 여러분이 이 여정을 따라 쭉 가는 겁니다. これを握って必ず日本世界福音のためにこの旅程に従っていってください。 나는 무엇을 남길 것이냐? 오직을 남길 것이다. 私が残すべきことはこのただを残す。 나는 어디에 무엇을 될 것이냐? 하나님의 언약의 여정을 따라갈 私 것이다. はどこで何を、それは神の旅程に従っていくんだっていうこと。 나는 무엇을 가지고 출발하느냐? 하나님 주신 답을 가지고 출발한다. 私は何をもって出発を、それは答えを持って出発するっていうことです。 그래서 최선을 다한다 정도가 아닙니다. 우리는 올인입니다. 私たちは最善を尽くす 그렇죠 次元じゃありません。オールインです。 우리는 뭐 노력한다가 아닙니다. 우리는 생명을 그런 겁니다. 私たちは努力の次元じゃなく命かけた状態です。 그 정도의 가치를 본 겁니다. そのような価値を見たっていうことです。 그래서 막 저 미국 가봤는데요. アメリカの方に行きましたけれども、 그러니까 텔레비를 봐서 でテレビを見ました。 생쇼를 하더만 もう本当にこれはもう生々しいショーをやっていましたけれども、 막 난리요 막 とにかくこれは華麗ないろいろ言葉にならないことをやってい 그래 ました。 막 사람 밀고 말이야. 人をこう倒するような模様も見えましたし、 그러니까 어떤 사람은 이 어떤 사람은 밀지도 않고 확 넘어가 버려. ある人はまだ自分の番で倒してみないのにこうやってわざと倒れたりもしましたけど、 어떤 사람은 안 넘어가요. である人は倒してもなかなか後ろに倒れない人もい 이 ない。 사람이 막 억지로 확 밀어. だからすごく力を入れて無理やりポンって、倒したりしま 생쇼를 した 하고 있더만. 何かがこんなおかしいような状態を見ました。 그럴 필요 없습니다. そういう必要がなくなるっていうことです。 언약 잡으셔야 돼요. 契約を握ってください。 그 목사님 말 우리 단체는요 집회 끝나고 나면 그냥 해지지 말고 막 좀 불 받고 막 이래 받을 거 없어. 내가 그랬어. 私たちはただメッセージ終わった後ただ書いてしまいますが、熱く祈るべきではないんでしょうかって言いましたが、そういうことをする必要はありません。 이 속에 있으면 돼요. この中にとどまるだけで十分だと思います。 어떤 사람은 믿습니다. 그건 안 믿어지고 그래요. 誰か信じるっていうことをものすごく 그렇잖아요 力んで言います 안 믿어지니까 信じていないからそうやって力んで信じるっていうふうに言います。 그냥 뭐 아멘 하면 돼요. ただ静かにアーメンって言うだけでそれで結 그렇죠 構です。十分です 또 막 또 귀신 쫓아낸다고 빨리 귀신 또 와요. 무슨 일이에요. 悪霊を追い出すために 그렇죠. 그럼 헛짓을 왜 합니까? 夢中になってる人いますが、まあ、悪霊はまた来ますからそんなことする必要はありません。 이래 돼 버리면 사단이 무릎 꿇어 버려요. この状態が維持できているならばサタン 그렇잖아요 はひざまずくようになると思います。 여러분이 지속하면 나에게 있던 오래된 영적 문제 해결되기 시작하는 こ 겁니다. れを持続することで長引いてしまった古くなった霊的問題消え去っていきます。 이번에 일본에 하나님의 최고의 계획이 이루어지게 되기를 예수 이름으로 今回 축원합니다. 日本に神の最高の計画が成就されることを主の皆でお祈りします。 기도하겠습니다. 하나님께 神様 감사드립니다. 感謝します。 평생 언약을
평생 천명을 붙잡는 시작이 되게 하옵소서. 一生の契約を、一生の天命を握るその始まりとなりますように。 응답받은 종들의 그 자리에 있게 해 주옵소서. 答えられたそのしもべたちのその場所に私たちがいることができますように。 언약의 여정 속에 있게 해 주옵소서. 契約の旅程の中にとどまることができますように。 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. イエス・キリストの皆によってお祈りします。アーメン。